はい、皆さんこんにちは。本日、ひどみさん、どちらに来ておられますか？今日はですね、新宿にあります、スクラップ様、こちらにお越しさせていただきます。何しに来たんですか？こちら見えますか？後ろにあるんですけど、はい、こちらで今開催されている開幕直前、目指せアイドルフェスティバル。アイドルマスター、シンデレラガールズの、はい、イベント、会見また見たんだから。これをね、今日私たちなんと体験させていただけるということで、来ております。バンダイナムコさんとスクラップさんのご提供でやらせていただくということで、約束さしかない。生きてりゃいいことあるんだな。生きてりゃいいことあります、皆さん。そうですね。我々初見プレイで今回この体験イベント、はい、一通り体験して皆さんにご紹介するという企画の動画となっております。私ご紹介をくれましたプレイニカピーマンブツーと、はい、そしてニッタミナピーマンイドミです。本日はよろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ早速いきますか。はい、行っちゃいましょう。いいから。はい、改めまして、おはようございます。おはようございます。プロデューサーさん、本日お仕事のセットをお渡ししたいんですけども、はい、まずこちらですね、アインメディアの、はい、プロデューサーセットといいまして、はい、バインダーと黒いカードですね、はい、ラックカードが入っているか、ちょっと確認お願いしてもいいでしょうか。はい、ラッカレードちょっと、はい、はい、おー、わー、うわー。あと別でこういった黒いカードも、はい、あ、入ってますか？ブラックカードです。はい、この2つが入ってるって感じですね。はい、千尋さんがプロデューサーさんにお願いしたい緊急の新しいお仕事があるっておっしゃってましたけども、はい、それなくって今日、まあ、まだピキピタリですね。はい、そうだったんですね。千尋さん、実はあの今朝連絡先が新しくなったんですけど、まだご存知じゃない。あ、全然まだ。そうだったんですね。はい、失礼しました。こちらのバッグの中にあの QR コードで入れておきましたので、はい、はい、千尋さんからちょっと詳しくお仕事のお話伺ってください。はい、私とも詳しいことは存じておりませんので、はい、お願いします。プロデューサーさんと、はい、ありがとうございます。はい、では本日もよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ありがとうございます。はい、行ってらっしゃいませ。はい、よろしくお願いします。 QR コードを読み取る。あ、それさ、あれだよ、多分リップスと違う可能性あるから。確かに、多分ね、なんで俺バキバキの携帯で来ちゃったんだ。はい、お、千尋さんが追加される。千尋だから追加。来ましたよ。あ、動画が来た。プロデューサーさん、お疲れ様です。千川千尋です。プロデューサーさんはトップアイドルフェスティバルというイベントをご存知ですか？話題のアイドルが集い、観覧者の投票でトップのユニットを決めるアイドルフェスとしては最大級の音楽イベントです。実は先ほどその運営の方からお電話をいただきまして、なんとうちの所属アイドルも出演できることになりました。リップスの皆さんを直々にご指名いただいたんです。ただ急な話ですから、やらないといけないことがたくさんあります。まずは出演用の紹介 VTR を作ります。こちらはアイドルのステージ登場前に流れるユニットの魅力を伝えるための動画です。なるほど。え、絵コンテ作成って、うん、絵コンテ作成して俺連絡をくれって、エレベーターの近く、このエレベーターの近くの、まあ、まあ、あ、ユニットになってた。で、俺の場合は、まあ、何々のホニャララの合計。俺もホニャララの合計。なるほどね。ちょっとあのプロフィールがあるので、安心です。ここを利用しながら、これをよれごれ、え、違うっぽいの、あ、いた、え、ちょっと待って、え、電卓使ってできない。そんなことある？言わない。これがまあ暗号っていうか、まあその問題を解くと中に多分ユニットを模した雑誌がそれぞれ入ってるんですね。豪華ですね。豪華。すごい。すごい。え、すごいすごい。え、ちょっと見してそっちの。あ、こちらはリップスですね。すげえ。え？早見かなでと行く素敵な都内カフェ巡り。俺も新田南で来て。使える都内のカフェ。ひたすらすぎる。え？
ちょっと身に破壊されるかもしもし、久しぶりじゃん。どうしたの？え？フェスの紹介 VTR の相談？そうね。すごい。ちゃんと喋ってる。絵を描くのか。はいはいはい。これを記入しろと。ここに描く。ここに描く。そう。そうよね。では、じゃあ一応、我々渾身の絵コンテが絵コンテができたので、これを今から事務員さんに店に行きたいと思って行きましょうか。絵コンテができたので、あ、かしこまりました。持ってこさせていただきました、はい、じゃあそちらお預かりしますね。実は先ほどですね、先方のアドレスを伺ったので、はい、こちらの内容をシューって送りますね。あ、ありがとうございします。あ、お返事返ってきました。どうですか、こちらの内容をバッチリ受けたことです。はめた。本当に良かった。OK 言われたことを千尋さんまだご存じないと思いますので、あの先ほどの LINE で構いませんので、はい、千尋さんにご報告をお願いいたします。はいはい、じゃあ行ってらっしゃいませ。はい、頑張ってください。はい、いいな、気持ちがいい。気持ちいいな、送ってもらえるの。指示された場所に移動したいと思います。はい、地図得意中の人が世界中を探しても俺ほど得意じゃないそういうやつは信用ならんの。2つもご注文は決まりですか。はい、どちらのプロデューサーさんですか。あ、リップスの、ありがとうございます。プロデューサーは、アニフェリーだね、プロデューサー。これで、はい、両方とも在庫ございましたので、ありがとうございます。はい、はい、こちらワンセット20万円になります。おいおお、はい、コードでいい。はい、お伝えします。お伝えします。ありがとうございます。よしよし、お出しします。あ、お願いします。我々、ついに謎解き、ラジオ局に向かうことになりました。まあ、何をするかというところなんですけど、どこまで行っていいのか。ラジオ局に行って何がね。まあ、とにかくラジオ局に。とにかく行くことにしましょう。はい、じゃあ佳境でございます。はい、向かいましょう。行きます。なんか、失礼します。ピッツのプレゼントさん。あ、どうも。ありがとうございます。おはようございます。本番まで5秒前。4、3、 FM77.7 FM サーカス。プロデューサーさん大変でしたね。いやー、もうくたくたですよ。いやでも、ね、急遽だったんで来てくださって本当にありがたいです。いやもう当然でございます。まもなく始まりますので、こちら関係者席の方で少々お待ちください。はい、音響さん OK？感想。いや、濃いよ、スクラップに。いや、すごいなぁ。ちょっと、あ、ピニャコラタの、はい、ピンクのやつと黒のやつ1個ずつ、はい、はい、お願いします。これやばくない？大きいっすよね。ちょっとあれ、じゃあちょっといただきますか。急いで、溶けちゃうから。はい、いただきます。しっかり、え、いちごだったかな。いちごミルク、うん、いちごミルクの味がしっかりしてますあの、単純にうまい。めちゃめちゃわかる。ありがとうございます。あ、目つきが、目つきがちょっと違いますね、やっぱどうやったかな。こちらですね、よいしょ。3回以上参加、この体験型イベントね、うん、3回以上参加した人がのみがお求めいただける伝説のプロピニャコラタということで、はい、我々はちょっと、ね、特別にその許可をいただきまして、特別に役得ということで。あ、ミルクココアって感じ。こんな感じです、はい、いただきます。あ、ちゃんとココアだね、本当に。俺たちさ、うん、食レポやったことだよ。違う、食レポは一般人はやらん。うわ、食いましたね。いや、しっかりと食べた。
太ってねえとかでうめえうめえうるさいんだよ。あの動詞に書いて夢中で食べちゃった。これうめえ。カメラ回ってないところで井上さんグッズです。グッズですね。いやー、アクリルスタンドですね。いや、これ全部揃うとすごくないですか。なんか並んでみるとやっぱすごいな。フルちゃんクソかわいいわ。ごめんごめんね。うちのどうぞ。これアイドルが市場を挟まない。ダメなんだから、そういうのは。今日は今日は市場を挟む会じゃないの。でも見た目より可愛いな。お前、あ、いいんすかこれ。これちょっと紹介せざるを得ないんじゃないですか、ムツさん。見てください、僕らのネクタイ、はい、ここですね。このね、あの今回気づいた方がどれだけいらっしゃるか分かりませんけど、これ実はこちらで買えるネクタイを実はつけていたということで、見てください、これ担当アピール。これでもマスカレードとかめちゃめちゃおしゃれじゃない。めちゃくちゃおしゃれ。これ自分使ってますね。ああ、さすがさすがさすが。そう、今井上がつけてるのはアインフェリアのやつですね。アインフェリアのやつで、リップスのやつで、これね、よく見ると唇のね、肌とかね。でここにも書いてあるんですけど、裏にねユニットのロゴがこういう風に入ってて、最高、超おしゃれなんですよ。いやマジでさ、こういった形でこれを手掛けた人本当にちょっとグッジョブというか、これ普段使いできるように全振りしてるよね。普通におしゃれとしても使えるし、すごくいいと思う。ネックストラップとかも普通にこのプロデューサーとしてね、なんか使えるというか、欲しい。見つけるな。見つけるんじゃない、そういうの。ちなみに先ほどのアクリルスタンド、こちらが酸化しないと買えないという。あ、なるほど。じゃあ今やってきたやつを体験しないと買えないってこと。そうです。はえー、来るしかねえな。てか揃えたくなっちゃうな、これ。来た記念にってなるよね。うん、なる。遊んだ記念にもなるし、遊んだって証にもなりますからね。で、やっぱうまいこと言うよね。スイッチ入ってるね。ね、入りました。やっぱちょっと YouTuber として我々も頑張っていかなきゃ。笑っちゃってる。はい、ということでね、終わりましたね、一通り。え、何分かかったの。 3時間ぐらいですか。いや、あの我々割とスムーズにね、うん、結構ね、2人のない知恵を掛け合わせ、あの三友さんからの多大なヒントを得つつ、はい、スムーズにいったんですけど、それでも3時間みっちり。どうだった、ちょっと感想言おうよ。今語彙力飛んじゃってるんだけど。いや正直、いや想像以上のボリュームかつ謎解きこんな感じでやるんだっていう、なんか、ね、で僕全然初めてだったんで、なんか、あ、こういう感じで進めていくんだっていうのが新しさっていうか、新鮮さが知れて、なんか面白かったですね、やってみて。すごくね。ねね、ね。ね。あのね、ちょっと本当に想像をはるかに上回る面白さで、うん、本当にあのプロデューサーになりきって、うん、そうですね、いろんなイベント、あのね、自分コラボしてるっていう話を聞いたときに、はいはいはい、コラボ言うても、うん、コラボの具合どうよみたいなさ、うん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 、表面ちょろっとやって、まあまあまあ確かに ね、 ね、まあ、基本はミステリーサーカスみたいな、そんな話かと思ったら、がっぷりどこの騒ぎじゃねえ。いやもうあのね、プロデューサーでしたね、本当に。もうプロデューサーだったし、ちゃんとコラボしてる、本当に。あのマジ、これマジ具合がすごい。そう、確かに。いやこれね、本当に俺本心から言うけど、これプロデューサー来なかったらもったいない。本当にもったいないと、ね、実際に体験してみないとこの面白さってやっぱ分かんないだろうから、正直やっぱ皆さん2人がやってくれたのすごい俺も嬉しいんですよね。これ楽しいもん絶対って思って。これプロデューサーやんなかったら嘘だわ。もったいないです、確かに。やってくれてよかったです、本当に。役得で生きててよかった。あのクリアしたプロデューサーにね、こんな紙が一枚渡されるんですけど、ラジオ、撮り下ろしのラジオ10分弱、えっぷり10分だったよ。いやしかもね、あのここに至るまでで、うん、いっぱい撮り下ろしのボイスがあってさ、うん、あの俺リップスのシナリオやったけど、もう1個イベント分あった、確実にありましたね、撮り下ろしだけで。なんかこう結構イベントからも時間経ってるけど、またなんかそのユニットの掛け合いとか、そういうのが見れたのが良かったな。リップスの続編、IPA の続編、マスカレードも続編だったね、完全に。思いますね。今下にテロップ出してますけど、この期間中、今開催中ですので、はい、新宿東京ミステリーサーカス、はい、ぜひぜひ来ていただければと思います。はい、またこんなご縁があればお会いしましょう。それまで行きましょう。じゃあねー。